こんにちは、石原和幸です。本日は僕が大好きなイコール僕の人生そのものであるチェルシーフラワーショーについて皆さんにご説明したいと思います。まずですね、チェルシーフラワーショーというのはいろんな本が出ております。これ読んでいただきます。チェルシー The Greatest Flower Show on the Earth、 地球上で最も素晴らしいショーであるという、これはですね、開催されまして100年以上が経ちます。100年の中で14回を出場させていただきました。まずチェルシーフラワーショーというのは世界中からガーデナーが集まります。いろんな国々から集まるんですけども、かつてですね、アジアからはあんまり出場者は少なかったんですね。で、僕は2003年に初めてチェルシーフラワーショーを見に行きました。まず初日の前にですね、ガラパーティーというのがあります。これの参加費がですね、約10万円になります。これ約1万枚売れまして、これはですね、だいたい5月に開催されるんですけども、毎年その前の年の9月にですね、売り切れます。で、一般の参加は約4日間ありまして、1万円でですね、約15万枚ですね、これも毎年売り切れるという、こういった大会になっております。で、私は2003年に初めて行った時に全く分からずに来ました。チェルシーフラワーショーってどんなもんかなと。で、入りまして、ゴールドメダルの作品がありました。これはですね、まず人だかりでまず見れないですね、入れない。約1時間ぐらい待ってやっと見れたと。こういう風な大会でございます。全部で600の作品が出てます。当然庭もあるんですけども、庭以外ですね、例えば農機具の最先端ですとか、品種改良されたバラですとか、もう世界中のこの園芸にまつわることがここに行ったら全部わかるというふうな感じになっております。あともう一つ驚いたことは、サロンスクエアという駅を降りるんですね。地下鉄に乗りますと、そこからチェルシーの会場に向かうんですけども、まずサロンスクエア、例えば JR の渋谷駅とか、こういったイメージなんですけども、降りたら花だらけなんです。僕はもう駅から降りて、そこが会場かと思ったぐらい。そして駅を出てですね、商店街に入ります。商店街も花をウィンドウにいっぱい飾ってるんです。これもコンテストになっております。街を挙げてこのチェルシーフラワーショーを待ちに待って、それをみんなで盛り上げてるっていうのがですね、これはチェルシーフラワーショーになります。まずチェルシーフラワーショーに参加しようと思ったら、どういう手続きが必要かということになります。私は2003年に行って、2004年は全くどうしていいか分かりませんでした。そこで皆さんにお教えしたいと思います。まず王立園芸協会というのがあります。そこにまずですね、チェルシーフラワーショーの申し込み方法を聞きまして、そこから申し込み書が送ってまいります。で、その時にですね、自分が今までどういう風なデザインの庭を作ったかとか、初めて出場する方ですね、これチェルシーフラワーショーでいきなりデザインを出して参加できるわけじゃないんですね。まずデザインを出しまして、向こうからこれはいいですよと、これちょっと変えてくださいと、こうやり取りがあります。やり取りをした結果ですね、これで OK ということで出場決定になります。ただしですね、私どもは日本人です。日本から職人の方々と一緒にイギリスに行きます。その交通費がまずかかりますね。で、泊まる宿ですね、宿も遠くに行けば行くほどですね、時間がかかりますので、チェルシー地区というと、まず東京でいうとですね、皇居の周りみたいな感じですね。こういったところに約20人、現地スタッフも入れると30名のスタッフがここに寝泊まりを一緒にするわけです。そうすると食費もですね、私どもの場合料理人を連れて行きます。やっぱりハードワークなんで、日本から調味料とかいろいろ持っていきましてですね、本当合宿みたいな感じになります。またですね、チェルシーフラワーショーで私は庭を作るという、もう金メダルしか考えておりませんので、まず日本で1回作ります。日本で1回作ったものを、建物ですね、これを壊して船で送ると、これがまたですね、いつ着くか分かんないし、事故があったらどうしようもないので、私どもは事前にですね、作ったものをバラしてコンテナに入れまして、飛行機で送ります。で、これをですね、イギリスに持って行って、まずですね、大きな家を借ります。
でそこで庭で一回組み立てます。なので私どもは最初のですねチーム1はですね約1ヶ月半とか2ヶ月前に行きます。そこで一回建物を作ったりいろいろしますね。でこれはまだですね実際人が行って建物だけです。これ実際ここに植物を植えるとなりますと、だいたいチェルシーフラワーショーは5月のだいたい20日第3週にあります。そうしますとこのチェルシーフラワーショーではまず私どもが入るのは4月の上旬ぐらいにワンチームが入りますけど、私どもはだいたい施工の準備に入るのがだいたい4月の中旬から入っていきます。イギリスっていうのはですね日本の気候で言いますと北海道のちょっと上です。カラフトと一緒の位置になります。だからいかに寒いところかということです。ということはですね例えば早めに植物を入れても寒いから氷が降ったりするわけですね。葉っぱが傷んだりしますので一旦温室に入れておきます。僕はですね和風庭園をよく作り 和のイメージを作ります。もみじとか、まあ、いろんなものを作るのでこの時期は葉っぱが芽が出ておりません。でこれをですね温室で葉っぱを出すわけなんです。でそれを外に出すと葉っぱが傷みますのでギリギリまで温室に入れておきます。でこういった葉っぱが出た植物というのは基本的に EU ですから流通が今まではできておりました。イタリアとかスペインとかこの辺で葉っぱが出たものを持ってきます。あやめもですねなんとこの時期例えば5月21日朝の7時半これ審査が始まります。その朝の7時半にあやめを探そうと思ってそこにドンピシャでドンと探せないといけないんです。そうするとどういうことかというとあやめを例えば100本探せようと思ったら 1000鉢ぐらいのあやめを用意しとかなきゃいけないです。でそれを一番いいのを持ってきて植える。そして2日3日前に植えてですねこれがちょうどいい具合に咲かせるともう膨大な実際庭を作る面積は8メーター6メーターかもしれませんけどもこの10倍の植物を用意してで1枚1枚の葉っぱをカットして、まあ、そういうことでやる。これが大体樹木ですね。あと私はですね必ず苔を使うんです。でこのヨーロッパで一番素敵な苔っていうのは僕が発見したのがノルウェーにある苔なんです。これがですねもう食べれるんじゃないかというぐらいもうすごい苔なんですけどもバンモスと言います。ちょっと丸いパンの形をしてます。でこれをですねだいたい2万個ぐらい仕入れます。みんな泥だらけです。汚いです。これをピンセットでガムテープとか一個一個手でですねこの2万個の苔をきれいに掃除します。これはもう朝から晩までもう黙々と掃除してでそれを庭に植えて外ですから植えてもまた上から葉っぱが落ちてくる。これをまた毎日毎日清掃しながらっていうような過程を経てですねで庭を完成すると。もう一つは9のカテゴリーがありまして一番上はですねエクセレントベリーグッドグッドプアアンサティスファクトリーですね。1、2、3、4、5段階です。イギリス人の方がこれ評価するんですね。10人もしくは20人の方々でこう評価すると。チェルシーフラワーショーでは まず私自身が先ほどちょっとね英語あんまり分かりません。本当に世界中の方々職人の方々と出会うんですけども僕はやっぱりチェルシーに行った時は必ず日本代表だという気持ちをいろんな方に見られてるんだっていう気持ちを持ってですね参加します。ですからうちのチームの職人にもですね挨拶はオーバーアクションでやるぞ、こんにちは、おはようございます、これが日本人なんだということをですね最初からやはり私は礼儀かなということで庭作りに挑みます。こういった審査の中でですねただこれで点数がいいだけではなくてイギリス人世界中の方がこんなには欲しいっていうこれが一番大事じゃないかなと。来た人たちがこれが欲しいっていう庭を作ることが一番の僕はポイントじゃないかなと思っております。本気で金メダル取ろうと思いましたら最低私は5000万ぐらいいると思います。多い時にはもう本当1億円ぐらいかかります。そのお金を工面しないといけないと、まあ、そういったことからですねチェルシーフラワーショーは僕はちょっとイメージするに F1 のレースじゃないかなと。で僕はスポンサーの方集めるのに体中にですね、まあ、いろんなスポンサー以前はニトリさんだったり、まあ、こちらつけておりますけど HB101 こちらはですね約10年ほど私のことを応援していただいています。こういったスポンサーのお力をお借りしながらですねまたこのスポンサーの
ブランドを世界中に発信するということもやりながらニアを制作していく、これがチェルシーフラワーショーです。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。また次回も見てね。